邪魔するぞと。お前何、この人私のボディーガード、ソルジャーなの。ん、ソルジャー、元ソルジャーだ。あら、まあ魔行の文明。ボディーガードも仕事のうちでしょね、何でもよさ。は、私の勘当たるの。ボディーガードお願い。ああ、いいだろう。でも安くはない。じゃあね、デート一回。え、やっぱり本物かよ。クラスはファーストいくらなんでもファーストってお前よお花踏まないで。だってよ、すぐに終わる。もうボディーガードは俺たちの仕事だぞ。
屋根裏に逃げました。追いますか？いや、撤収だ。いいんですか？あとは相棒に任せるぞっと。おい、ここにもいるのか。こっち、来ませんように。俺から離れるな。わ、かっこいい。前に出よう。これより撤収する。諦めたらしい。消えた。うん、消えた。何だったんだ。きっとやっぱりわからない。早く行こう。ねえ、屋根の上行こう。ほら、あの柱のそばに駅あるの。クラウド、行くよ。あ、これからどうするの？しばらくはボディーガードだ。そうでした。その後は七番街のスラムに帰る。帰り道わかる？ああ。怪しい。さっきの男、あれは死んだカンパニーのタークスだ。タークスがあんたに何の用だ？そう。ねえ、タークスってソルジャー候補をスカウトするんでしょ？それは仕事のごく一部。タークスの仕事は他にもいろいろあるんだ。暴力を匂わせて、脅迫、拉致、最低だよね。最初の質問に戻ろう。あんたとあのタークスの関係は？顔見知りに見えた。ソルジャーの素質、私すっごくあるのかも。もういい。あれ？怒った？私、歩くの初めて。普通はそうだろうな。なんだかワクワクするよね。まあ、最初はな。ソルジャーの素質があるんじゃなかったか？意地悪。哎，给李尚，他那五手把掉了。
たりは誰も住んでないのか。うん、怒られないから安心して。よし、这边比较没有什么时间，所以几乎完全没有在玩他们这样子。可能接上次就是，然后一堆人都已经破台了。心中的。心配しすぎ。私お姫様じゃないよ。嘘。やばい。我说最近比较没有在直播，所以进度差了蛮多的，还蛮前面的。飛べるか？もちろん。高位。やばい。抱住了。頼もしい。あんたといると退屈しない。褒められてる？皮肉だ。早く慣れてね。加入伙伴了。ここ5番街スラム駅の近く、駅の近くなのにモンスターが出るんだ。うん、うわあ、だからどうしたって顔してる。町のモンスターなんてたかが知れている。
あまり前に出るな。じゃあ後ろから決めろ。クラウド、スラムのことはあまり知らないんだよね。あんたに比べれば多分な。訓練場も宿舎現場、それが俺の世界だ。なんかカッコつけてる。そう。知らないか？ごめんなさい。そうか、爆破なんかしやがって。よし、準備よし、砲火、中央は、ね、行くぞ。大事なようらしい。私？クラウド？どっちにしても見つかると面倒だ。じゃあ裏道行こうか。あ、モンスターいるけど。シンラよりはマシだ。爆破なんかしようって大バカもんが。魔法炉がある。
ゴミ捨て場なの。スラムの人たちも奥の方滅多に行かないよ。身を隠すには都合がいい。
中心。まだかなりあるな。回り道したからね。疲れた？まさか。私お腹空いてきちゃった。クラウドは？のんきだな。うち着いたらごちそうするね。そんな暇はない。お母さんの料理おいしいよ。よし、そうと決まれば早く帰ってご飯ご飯。眠っていればいいものも気をつけ。気負いすぎる。見せなきゃ。やっ、やっ、えい、一気に行くよ。はい、ここまで。あるか。手際いいね。無事抜けたね。礼はいい。
報酬がもらえればな。支払い中ですけど。来たらもう安心。タークスを忘れるな。ああ。どこから来るかわからない。気は抜くな。そっち駅だよ。何か気になるかな？やっぱりスラムは慣れないな。このまま戦争になっちまうのかな。この先が五番街スラム。ドキドキ。なんだろう。おい。今日は大役に一番。みんなカンパニー。私は今五番魔航路の内部に来ております。ご覧になれますでしょうか。まだ煙が上がっております。あれは崩落した鉄骨でしょうか。すでに火災は消し止められているようです。兵器開発部門統括のスカーレットさんですよね。お話伺ってもよろしいでしょうか。どうも。狙いは魔航路だぞ。五番魔航路にて発生しました爆発について現時点で判明していることをお教えいただけないでしょうか。現在五番魔航路は運転を停止し、すでに火災も消し止められております。以降被害が拡大する心配はございませんので、市街地の皆様はご安心ください。原因につきましては鋭意調査中ではありますが、一番魔航路で使用された爆弾と同じものと考えて間違いないでしょう。こちらは一番魔航路内で撮影された映像です。犯行グループはアバランチを名乗っており、現在もミッドガルに潜伏していると思われます。しかしこれだけ短期間に連続して犯行が行われているわけですが、シンラカンパニーは大丈夫なのでしょうか。どういう意味かしら。あ、いや、その…ご心配なく。こんなことでシンラは揺らぎませんので。さっさとカメラを止めろ。クラウド、行こう。となれば俺も戦うぞ。俺たちも覚悟を決めなくちゃな。もし戦争になったら軍に加わるの？もちろん。守るためだもん。アバランチの奴らありえねえ。魔航路が止まったら生活できねえよ。俺たちは戦わなきゃダメだ。何言っとる。武器が欲しいのか。こっちだよ。
んで爆破なんてしたんだよ。新婚旅行ちょうどよかった。手伝ってくんねえか。忙しそうだね。電車が止まっちまったからな。な、頼むよ。ごめんね、今。お店、たまに手伝ってるんだ。エアリス。ああ、またそんなとこ登ってる。マコールが見えるかと思って。その人誰？この人は何でも屋のクラウド。今は私のボディーガードなんだ。この子は麦。じゃあまたね。似た者同士かも。あ、エアリス！みんなここで何してるの？マコールを見てきた帰り。そういえば先生がエアリスを探してたよ。え、なんだろう。リーフハウスに寄ってほしいって。じゃあ一緒に行こっか。リーフハウスってね、身寄りのない子たちを引き取って育ててるとこなの。エアリスはどこ行ってたの？また教会？今度一緒に連れてってよ。よう、エアリス、今日も人気者だな。うん、元気分けてもらってる。まあ元気が一番だ。それはそうと、この前は薬草を届けてくれてありがとな。うん、いつでも行って。一体どうやってあんなに見つけたんだ？実はコツあるの。彼はボディーガード。家まで送ってもらうの。危ないやつじゃないだろうな。どうだろう。スラムのお医者さん、時々薬草届けてるの。ここがリーフハウス。おかえり。ただいま。エアリスを連れてきたよ。ごめんね、寄ってもらって。ううん、帰り道だから。あのね、お花をお願いしたいんだけど。任せて。どれぐらい？多めにお願い。ほら、なんだか暗いニュースが続いてるから、みんなで飾って明るくしようと思って。素敵、楽しみだね。さあ、手を洗っておいで。収穫したらエアリスにも届けるからな。リックス兄ちゃんがくれた本全部読むんだ。クラウドはお花好き？考えたことがない。花屋にそれ言うかな。嘘はつけない。この前あげたお花はどうしたの？あれは誰かにあげた？そうだな。え、誰に誰に？覚えてない。なんだ本当かな。まあいいけど。道を抜けたら私の家。着いたらお母さん紹介するね。あれが私の家。すごいな。前にルードが来たけど、一体。私のお母さん、エルミナ。こちらクラウド、ボディーガードなの。世話になったね。仕事だ。これで完了だな。うん、ありがとう。クラウド、7番街行くんだよね。ああ。じゃあ送ってく。ここまで送った意味がない。
またタークスが来たらどうする。面倒だけど慣れてるから。それよりクラウドが心配。あっちこっち迷いそう。迷ってもカッコつけちゃって助けてって言えない。俺の何がわかる。お母さん、私7番街までクラウドを送っていくから。そうかい。でも明日にしたらどうだい。今から行って帰ってじゃ遅くなる。今日はもうゆっくりして朝早くに出な。そしたら昼には着くだろう。だね。クラウド、いいよね。待て。そうだ、リーフハウスからお花の注文あったの。夕食までまだ時間あるよね。クラウドと行ってくる。約束が違う。そんなこと言う。報酬すっごく高いのに。お母さん聞く。待て。カゴを取ってくるからちょっと待っててね。まったく慌ただしい子だろう。あんた、いや何でもない。言わずにさ、選んで。私があげたやつだ。そうだったか。もしかして気に入った？もうちょっと必要かな。次どれにする？いいね、花言葉、純真なの。かなり貴重だね。多めにって言ってたし、もう少し持っていこっか。猫じゃらし。さすがクラウド、みんなびっくりすると思う。これでよし、リーフハウス行こっか。優しく運んでね。俺には向かない仕事だ。そんなことないよ、人気出ると思うな。お花どんな風に飾るのかな。さあな、後で見に行こっか。
俺はここで待つ。うん、わかった。でも退屈でしょ？街見てきたら？兄ちゃん、野菜欲しいのか？早く夜にならないかな。ジョルがミッドガルに来た頃、ここは町内会の建物だよ。本当に？町内会といっても暇な老人がのんびりしているだけだがね。あんたものんびりしていくかい？ここは町内会の建物だ。リーフハウス。大事に使ってやってくれ。じゃあな。
剤大量入荷。興味の電気を買ってくれ。新製品はひなたぼっこしたチョコボの香りだよ。うちのじいちゃんが元気になっちゃって。クラウドさん、お忙しいようですね。でもご協力はお願いします。クラウドさん、新たな仮説を思いつきました。こちらのデータ提出のご協力をお願いします。クラウドさん、重大なお知らせです。これまで不可能とされてきた召喚マテリアを合成する仮説を立てました。召喚マテリアは天然物だけという。クラウドさん、召喚マテリアの検証を頼みます。携帯バト仮想空間で召喚獣データと戦い打ち勝ってください。どうやってデータと戦うんだという不審。準備ができたらお声掛けください。クラウドさん、いつもご協力ありがとうございます。また新しいマテリアを開発できましたよ。バトルレポートのデータ提出をお待ちしています。クラウドさん、研究へのさらなるご協力をお願いします。では、携帯バトルシミュレーターを装着してください。3秒後クリア。
行く。でした。芝の召喚魔さ、召喚氷の女王の冷たい微笑みはいつか神羅を倒すその日まで身につけていてください。引き続きバトルレポートのデータ提出をお待ちしています。のマコロ話が止まんねえんだ。テレビ出てくれないかしら。試合の入る演説アバランチな人形団で白だ。何かあったのか。うん、子供たちの遊び場でちょっとね。遊び場に黒い服の人が入ってきて、难度是选简单的了，困难的。太花时间了。但是好，简单的会比较简单一点。病気なんだって。あと腕に数字が書いてあるんだ。心配だから私行くね。俺も行こう。似た男を知っている。うん。こっち。就年纪大比较没有时间的这个玩剧情就好了这样。不过大致上师婆用火攻应该也是可以攻的。对，
对，但是太久没有玩了，我忘记去按洞察，我忘记有这招了。阿麦，乌鸡，艾丽丝，我带来的。もう大丈夫。公司也有个同事叫乌鸡。私たちに任せて。阿麦这个比较常用。でもモンスターが出るんだ。安心して。この人すっごく強いんだから。元ソルジャーだ。黒服の男は。わかんない。いつの間にか消えちゃって。今は子供たちが優先だよ。こっち。ここから出ちゃったんだ。気をつけてね。みんなどこかな。子供の行動は予想できないからな。探し回るしかない。うん、急がなくちゃ。片付ける。頼んだぞ。私の出番。飛んでけ。悪くない。
敵に叩き込む。攻めるぞ。やってやる。仕上げだ。やっ。沈め。フォローを頼む。エルダくん、やってみる。
ファ待ってよ。ティファ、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 どうしたの？いや、ティファってクラウドの恋人？違う。ムキになってる。そういうんじゃない。でも説明できそうにない。そっか。どう？壊れてない、壊れてない。素質ある？ありがとう。今度何かあったらすぐ大人を呼ぶこと。うん、そうする。これ助けてくれた俺、エアリスとクラウドは大人だけどもう仲間だから、いつでも遊びに来てよ。もしかして神話に出てくるあの、セフィロスを知ってるか？英雄セフィロス、5年前不慮の事故で死亡、ニュースでやってた。実は生きているのかもしれない。そうなんだ。行こう、クラウド。 お兄ちゃんもお芝居しよう。あの人、病気になったから帰ってきたんだって。病気って何？ソルジャーが病気になる？待て！クラウド、何でも屋の仕事する見回りをしてると仕事になりそうな話もあるんだけど。私、やりたい。まだ仕事中だ。掛け持ち、頑張ろ。いろいろ情報を集めるから時々声をかけてみて。モーグリがいる。僕が見えるの、ここ。あなたたちは選ばれし一ココネ、モーグリのお店にようこそ。モーグリモグの物語、森の妖精モーグリ。その通り。僕たちモーグリが見えるのは心が綺麗な人だけ。クポ、俺に見えていいのか？それは言わせないでほしい。クポ、商品はみんなで集めた名品、珍品。クポ、モーグリメダルと交換する。クポ、まずは会員になる。モーグリメダル。モグヤはもちろん、みんなをし、モグの物語と話した。モグヤ、面白いやつだろ。変わってるけど。
好吧，我先玩到这边好了，等一下准备要吃饭了。然后但是的话，就有时间我再跟大家来分享直播。欸，然后最近我是有买《圣剑传说》了，不管大家都有在直播，我再找时间跟大家分享好了。这样说也是三代，也是一个不错的 game 啊。好，那直播先到今天，大家可以先吃个饭。感谢大家收看，谢谢我们两位版主吼，国健跟 KD， 其他好朋友有时间的话再看我的直播喽。OK， 好，感谢大家，那就先休息，拜拜，感谢各位，拜拜。